豊雲の神。世界は生命を育む準備を静かに整えつつありました。大地が生まれたその後に現れた豊かな潤いを司る神。それが豊雲の神です。豊雲の神は神代七代の第二代として現れた神。国の床たちの神に続いて姿を現し、一人神としてなり、そのまま静かに身を隠したと伝えられます。その名は豊かな雲が広がるのを思わせます。まだ誰もいない原初の大地に水を含んだ雲がたなびき、生命の準備が整っていく。そんな景色そのものを象徴する神だったのかもしれません。そして一人神の時代を締めくくる神でもあります。この神の後からは男女一対の神々が現れ、国づくりの物語が動き始めていきます。静かな原初世界から神々の意志が働く世界へ、その境界に立つ神と考えられています。大地を満たす潤いとなり、創造の舞台を整えた豊雲の神。その静かな気配は今も神話の始まりにそっと漂っているのかもしれません。神格、神のもとつこと。正式な神名、豊雲の神。古事記における正式表記で、神代七代の第二代として現れます。所属、神代七代第二代。最後の一人神。国の床たちの神と同様に一人神として現れ、その後の男女対の神々へ移る転換点の神とされています。天津神、国津神という区分が成立する以前の原初の神格に属します。性別、不明。古事記では性別を持たず、配偶心を持たない超越的存在として描かれます。日本書紀では男性神として記されますが、古事記基準では性別不詳の一人神とみなされます。別名と表記揺れ一例。これらは主に日本書紀本文アルフミに見える名称で、地域伝承や神明解釈の違いを反映していると考えられます。同一視される存在一例。豊雲布命。日本書紀における同一神格の名称。ただし神話構造上の位置づけは異なります。豊国主の命。日本書紀アルフミ第一に見える別名で、同じ神格を指すと考えられます。国の床たちの神。同一神ではありませんが、神代七代冒頭に並び立つ一人神として大神的に語られることがあります。司るもの。原初の雲と潤い、豊穣と生命力、国土生成の準備、転換と始まり、豊かな雲が野に満ちる情景を神格化した存在で、生命を育む水と豊穣の象徴とされます。主なご利益。五穀豊穣、農業繁栄、家内安全、無病息災、国土安穏、地鎮守護。雲、雨、豊穣との結びつきから、暮らしの安定をもたらす神として信仰されています。鎮座地。広く知られる社の中からいくつかを挙げています。三宮日比田神社。豊雲の神の日本書紀名である豊雲布命を主催神とする古社。縄文期の祭祀遺跡も残り、古代から続く祈りの地として知られます。峰御嶽神社。国の床たちの命、国佐土の命とともに祀られる社。木曽御嶽信仰の関東第一分社として知られ、地域の厚い信仰を集めています。岩根神社。
豊雲野の神を祀る神社の一つ。詳細な由緒は限られますが、原初神への信仰を今に伝える社です。典拠。いくつかの主要な文献を挙げています。古事記。神代七代の第2代として登場。一人神としてなりて身を隠した間引きと記されます。日本書紀。豊雲布命として登場し、六花三神の最後の神とされます。仙台九時本紀。神代七代の系譜を伝える資料として位置づけられます。延喜式神明帳。豊雲野の神と同系統の神格を祀る古社の記録が残ります。神事周囲。豊雲野の神には独立した神話や物語はほとんど残されていません。しかし神話全体の構造を見ると極めて重要な位置に立つ神です。国の床たちの神によって大地の礎が整えられ、豊雲野の神によって潤いと生命の気配が満ちる。そしてこの神が身を隠した後、男女対の神々が現れ、国づくりの物語が動き始めます。静かな原初世界から神々の意志が働く世界へ。その境界に立つ神として豊雲野の神は今も特別な意味を持ち続けているのです。最後までお付き合いいただき誠にありがとうございました。この奥深い世界に心を止めていただけましたら、チャンネル登録や高評価で応援いただけますと幸いです。